はい、コナンです。妖怪ウォッチプニプニやっていきたいと思います。つゆコイン3枚歌舞伎ロイドからゲットすることができたので、まずねこちらでつゆガシャ回していきたいと思います。つゆキュービー、そして歌舞伎ロイドが出るかもしれない特別なコイン、さあ来い。もちろん狙うは歌舞伎ロイド一択ですね。あーっと、台無し D ランク、マジか。なんだこのつゆコイン、スペックが高いのか低いのか分かりません。ゲットするのは非常に難しいというか、なかなか落ちません。さあ来い。どうだ、マジか、 A ランク逆上魚、全然当たりが出ないです。どうなんだろうね、このつゆコイン、エンマコインみたいな感じだよね。エンマコインもなかなかエンマ出なかったからね。さあ来い。お、来た来た来たぜ。 S ランクエルシャクレロ、マジか、こんなんも入っているのか。エルシャクレロと友達になりました。まあ持っていない妖怪だから嬉しいけどね。さあ歌舞伎ロイドを周回して、またねつゆコイン、そしてアイテムをねたくさんゲットしたいなと思います。今回のこの歌舞伎ロイド、つゆコイン以外にもね結構アイテム落とすよね。僕が落としたのは神系剣地玉、そして超系剣地玉、そして経験値玉の台、あとね秘伝書もね落としました。ちょっとね配信外でちょっと動画撮れなかったんだけど、落としますね秘伝書。これはね嬉しい、つゆコインよりも嬉しいかもしれないよね。なのでまあどうだろう、歌舞伎ロイド周回する価値はあるのかなと思います。ただね、ナンダ竜王がないとちょっと簡単な周回は多分難しいので、ナンダ竜王を持っている人はおすすめ。コンティニューしてまで周回する価値があるかっていうと、現時点ではちょっとねそこは微妙。つゆコインからねあまりいい妖怪がまだ僕はね出せてないんで、これがねつゆコインから結構歌舞伎ロイドとかね、つゆキューブあたりがいい確率で出てくれればね、周回はありだなと思います。僕はこんな感じでスコアアップ、そして攻撃力アップも入れて、ワイマネーも若干稼ぎながら行こうかなと思います。まあただね、ワイマネーを本気で稼ぐなら通常ステージの方が簡単に稼げるよね。おっと、何か落ちたぜ。これはなんだ。あー、霜降り特選すき焼きです。まあでもこれショップで買うと結構高いからね、まあこれは当たりと言ってもいいでしょう。さあ落ちろ。ああ、何も落ちず。まあね、落ちない時もあるよね。もう少しねつゆコインがザクザク落ちてくれればねいいかなと思います。そしてなんかこの歌舞伎ロイドからでっかい秘伝書、まあ超必殺の秘伝書ねなんかも落ちるみたいですね。あとスキルの秘伝書も落ちるらしいですけども、かなり多分ね確率は低いんじゃないかと思います。さあ攻撃力アップからの、さあ落ちろ。なかなか厳しい。そしてつゆコインで回すつゆガシャの中身は、まあもちろんみんな狙うのは歌舞伎ロイド。おっと、来たぜ、つゆコイン来た。まあそこそこ落ちるよね。まああとはこのつゆコインから歌舞伎ロイドが引ければ OK なんだけど、まあ歌舞伎ロイド、つゆキュービ、そして覚醒キュービ、乙姫、覚醒引きコウモリ、この辺りが SS ランク。おっと、アイテムです。そして S ランクがダーッとあって、 A ランク、B ランク、 C ランクまである、 D ランクもある、 E ランクまで入ってる。ちょっとこれは厳しそうだね。正直つゆコインから歌舞伎ロイド SS ランク引くのはかなり厳しそうな感じがするな。どっちかって言ったら Y マネーで回した方が
Y マネーで回す方は B ランクまでなんで、そっちの方が確率が高いのかな。ちょっとねどうしようかと今迷ってます。まあでもできれば今回のイベント梅雨コインから出したいよね、カフキロイド。あー来たぜ、梅雨コイン来ました。 392Y マネー、この謎のスペックのコイン、しばらくはねちょっと梅雨コインを集めてガチャから出したいと思います。ただねどうしてもちょっと出なかったりとかね、イベントの後半で確率アップガチャが来たらねちょっと Y マネーにね方針変えるかもしれない。おっとまた落ちた。結構落ち出すとねザクザク落ちるんですよ、これ結構確率に波があるというかね。落ちない時はなんか平気で30分とか、落ちない時もあるんだけどよくわかんないこれ。でも多分ねイベントのねラスト3日ぐらいで確率超アップとか来そうだよね。ただ確率アップは多分ね Y マネーから回すガチャ限定でね多分来るんで、まあいつものことなんですが、確率アップまではちょっとこのコインで頑張ってみようかなと思います。まあでもあんまりこう梅雨コインから D ランクとか E ランクのね妖怪ばっか出たらちょっと考えますね。おまた来た、今回ちょっと大量に来てます、いい感じです。でもコメント欄でねあったんだけど、梅雨コインから歌舞伎ロイド引いた人いるんだよね。なのでちょっとね分かんないアイテムです。 367Y マネー、まあ微妙に Y マネーも稼げるしいいかなっていう感じはあるね。皆さんどうですかね、歌舞伎ロイドから梅雨コインで何が出ましたでしょうか、非常に気になります。経験値玉 315Y マネー、あやかし通りの死闘の星のミッションやってきます。ステージ46で HP45% 以上でクリアやっていきます。このねあやかし通りの死闘のミッション難しいよね、とにかく。まあ死闘っていうぐらいなんでまあ難しいのですが、 45% を残してクリアっていうこととなるとやはり回復系の妖怪は欠かせないでしょう。そしてその他も強力な妖怪揃えました。回復系を2体入れて、そして閻魔大王はまあ種族効果狙い、あとはね最後はフィーバータイムに持ち込んでプラチナ鬼で攻撃力アップしておいて太陽神で一気にねクリアしたいと思います。さあ今 45% がギリギリぐらい、ちょっと厳しそうだ。太陽神を回すことで技が多分ねたまるんで最後回復して乗り切りたいと思います。さあいけるか、おなんとか 50% 超えですね、いけたんじゃないでしょうか。ギリギリっていう感じだよね、とにかく難しい。さあ星の方はクリアです。 534Y マネー、これもね非常に難しいです。ステージ47でフィーバータイム3回以上やっていきます。もうねこの辺りのミッションは難しいので、もう無理っていう方はねコンティニュー使っていくといいと思います。まあ僕はねあまり Y マネーもないのでノーコンティニューでクリアを目指します。今回フィーバータイム3回っていうことなんで回復系3体入れて、そして整列の百鬼姫、これでいけるんじゃないかなと思ってます。さあ整列させておいてプニをね長くつなぎます。フィーバータイムに入るにはプニをねなるべく長くつなげるとフィーバーゲージが溜まりやすいです。さあ回復しながらいきますけども、強いね、かなりダメージ、うーんもうすでに3分の1から厳しいな。さあ回復299です。そして百鬼姫で整列させていきます。ただねほとんどダメージを与えられないっていうね、なんとかこれ頑張ればフィーバータイムはいけそうだけど敵の妖怪にほぼほぼダメージが与えられないので、ちょっとすっげえクリアするのに時間かかりそうだな。あーやばいぞ、
回復が若干追いつかないっていうね。あーやられた、マジか、どうすんだこれって感じだな。妖怪変えましょう。 KK ブラザーズでどうでしょうか。そして百姫、これなら結構ねフィーバータイムに持ち込むのはいけるんじゃないかと思います。 KK ブラザーズは違う国同士なんだけどつなげれるので結構ね長く国をつなげることができます。これでフィーバータイムには結構早くね持ち込むことができるんじゃないかと思います。そして回復系もねこれだけいればかなり稼げるんじゃないかと思います。さあ回復です。ただねこれアタッカーいないんでねそこがどうかなっていう。フィーバータイム入りました。さあ回復します。おお余裕だね。今回結構 HP 残してフィーバータイム1回目いけました。さあ行くぜ。おっとただ相手の妖怪にほぼほぼダメージが与えられないっていうね。とりあえず2回目のフィーバータイム目指して頑張っていきましょうか。 HP は結構余裕。さあ百鬼姫これ優秀だよね並べ替え。さあ回復します。さあ整列させておいて2回目のフィーバータイムも長く国をつなげていきます。回復です。 KK ブラザーズのねこの S が何気に使いやすいよね。さあデカプニ、さあもうすぐ2回目のフィーバータイム入りました。3回だからねあと1回だね。うんただねやっぱりほぼほぼダメージが与えれてないのでちょっとこれクリアするのむっちゃ時間かかるなっていう。うんどうしようか。アタッカーをやっぱり1体ぐらい入れておいた方がいいのかな。ちょっと妖怪変更してもう一回挑戦したいと思います。やっぱり1体はアタッカー入れないとちょっと厳しい。太陽神はアタッカーに入れました。これはね非常に強力なんでいけるんじゃないかと思います。残りは先ほどと同じ KK ブラザーズで長くプニューをつないでいってフィーバータイムに持ち込みます。今回ちょっとね整列の百鬼姫は入れていませんけども、まあ KK ブラザーズはかなり優秀なんでねいけるでしょ。 KK ブラザーズもなるべくこの回復の方で技を出していった方が今回の場合は有利かなっていう感じはするね。さあまずは1回目のフィーバータイム入りました。なんとかあとは回復をしながら持ちこたえていきましょうか。太陽神はねちょっと使うタイミングが難しいよね。まずはフィーバータイム3回やっといてからやった方がいいのかな。まあでも敵2体いるんで1体は先に倒してしまいましょう。その方がこのミッション行くのには簡単かな。さあ回復します。敵が1体になれば結構ね攻撃もあまり激しくなくなるので。さあ回復。さあ2回目のフィーバータイム目指してつなげていきます。 KK ブラザーズあとはどうなんだろうね。どういう妖怪を使ってこのミッション攻略するのがいいのか。まあコンティニュー使っちゃうっていう手もあるんですけども。さあ KK ブラザーズ今回のねこのあやかし通りの死闘星を全部集めるとドリームコイン G2 がもらえるんだよね。なのでまあコンティニューも使えるんでまあ頑張ってね星は集めてドリームコイン G2 をねゲットするといいんじゃないかと思います。とりあえずはね僕もねそこを目指してやっていきます。さあ KK ブラザーズさああとはうまく回復を使いながらいきましょうか。315なかなか攻撃もね激しいです。さあオイラン回復していきます。さあフィーバータイム入りました。さあもう倒しちゃってもいいでしょう。太陽神エンマ出します。
さあくるくる回して、この太陽神エンマ使いやすいよね。必殺技ゲージを貯めるという能力もある。おっと、しかも落ちたぜ。そして星のミッションはクリアです。締めっぽいな。ゲットです、 C ランク。これは嬉しいね。技レベル上げていきます。最後まで見ていただいてありがとうございます。チャンネル登録がまだお済みでない方、最新の動画が見やすくなります。ぜひチャンネル登録をお願いします。画面下のチャンネル登録ボタンをクリック。ではまた会いましょう。